手がかりはなくて、警察も困っているようですね。手がかりならあるさ。この記事の中にね。被害者の子供たちとその親の職業を見て、何か気づくことはないかい？時計を。帽子を。宝石商。旧車の法廷。探偵を。それから、親の仕事はわからないが、メッセンジャーボーイがいる。人は見たことのないものが欲しくならない。目にしたものを欲しくなる。ルイス、君の作るオムレツは絶品だ。僕は出先でも空腹を覚えるたびにそれが恋しくなる。それは、どうも。だが、そう。例えば、オムレツという料理の存在を知らないであろう東洋の人々は、それを欲しくなることすらないだろう。さっき挙げた職業は、いずれも貴族か、それに準ずる上流階級の人間と接触する機会が多い。貴族は肉を買うため。Oh, yeah.